コガラパゴスフィンチは、風金鳥下のダーウィンフィンチ類に属する鳥類の一種。ガラパゴス諸島の固有種であり、ヘノベサ島、ダーウィン島、ウォルフ島を除き、諸島のほとんどの島の低木地やソリンその他の生息域において、広範囲に普通種として生息する。全長11センチメートル、体重14グラム。成長のオスは、全身黒色で、下尾ずつにのみ白飯がある。 メスおよび若鳥は上面褐色で下面に島がある。くちばしは円錐型で短め。ガラパゴスフィンチ属女スプイザのうち最小種であるが、大きさはハシボソガラパゴスフィンチと同じくらいに見え、識別にはくちばしの形とともに分布も考慮する。海岸や移行体を好むが、高地にもいることがあり、批判食期には多くが高地に移動する。時に、 他のダーウィンフィンチ類との混群を作る。植生は、ダーウィンフィンチ類のうち最も雑食性を示す。種子、オプンティアの花、羽目、葉、花、小さな青虫や昆虫、落ちたオプンティアの果肉、腐肉、外来果実、全虫などを餌とする。また一般的に、ガラパゴスゾウガメ及びガラパゴスリクイグアナや、ウミイグアナの皮膚から、寄生生物を採取する。 巣は、小枝、そう樹皮で作った、湾状のもので、サボテンやヤブの中に映像し、室内に、チールなどをしく。ありがとうございます。